こんにちは。赤尾です。本日は昼の作業用怖い話252をお送りいたします。では、早速。昼怖ー。ちなみに売買専門だから賃貸住宅のことは知らん。はよ。写真がいっぱい。10年前に、お風呂で現所有者のおばさんが自丸したという物件を売ることになった。現地調査、物件広告のため建物の中に入ることに。築20年とはいえなかなか状態がいい。意外と手入れは行き届いている。まずは1階で写真を撮り、水回りのチェックをし、いざ2階へ。階段を上り切ると目の前に30畳くらいの大ホールがあって、その一角に仏間スペースという変わった作りだった。ありきたりなんだけど、仏間の方から人の気配を感じた。気配は仏間の奥の収納から。築100年の実家住みでよかったなぁって思う。家に住み着くとか霊感とはいえやっぱ怖いじゃん。築100年は逆に貴重だから大事にしてください。一間くらいの幅、観音扉の収納スペース、どう考えてもそんなに大きな空間ではないはずなのに、その扉の先に妙な生活感を感じた。なんか家族が集まってテレビでも見てるようなそんな雰囲気。収納スペースもきっちり写真に撮らなきゃいけない、広告のため、雨漏り確認のため、ので、扉をゆっくり開ける。額縁に収まった大量の写真が雪崩を起こして飛び出してきた。白黒からカラーまで、10や20では効かないくらいの写真の数々。課長とおぼしきじい様、ディズニーランド入り口で撮った家族の集合写真、笑顔のばあ様、七五三、ほんといろいろな写真が全部丁寧に額縁に収められてる。ちょっと気になったので所有者に電話することに。不動産屋ってよく嘘をつくイメージがあるけど、お客さんもまた嘘をつくのがこの業界で、なんとなくだけど、このお客さん、なんか隠してるな、と勘が働いた。お世話になっております。〇〇不動産の鈴木です。以前お話しした通り本日物件の調査をさせていただいておりまして、ちょっと確認させていただきたいことがあるのですが今よろしかったでしょうか？所有者の男性が答える。心理的瑕疵、要は事故物件の内容、について伺いたいのですが、20年前に亡くなった方がいらっしゃると。それ以外で何かございませんでしょうか？例えば他にも亡くなってる方だったり、近隣にトラブルメーカーの方がいらっしゃったり。少し間を置いた後、その内容については直接会って話がしたいと言われる。いや、県外の人なのに大丈夫なんかいな。別に電話でもいいのに、と思いつつその日は仕事を終える。後日、物件の現地で所有者と待ち合わせ。敷地内にお互いの車を止めて、なぜか敷地の外へ出ることに。敷地のブロック塀に沿って歩くと不自然に盛り上がった茂みを見つける。男性が草をかき分けると、中から氏神様を祀るような小さな石の祠が出てきた。実はみんな死んじゃってるんです。この家。男性が言うには以下の通りだった。この辺りは昔から飢饉の度に大変な被害が出たらしい。この祠はそうした時に口べらしで殺された子供の霊を慰めるためのもの。今でいうところの集合墓地。今まで何度かこの敷地で家を建て替えている。その度に不幸があったとのこと。多分これが原因ではないか。ほえー、ってなった。相続関係で巡り巡ってうちにこの家が回ってきたんですが、どうも親戚筋になかなか教えてもらえなくて。なので確証はないんですけど多分これのせいだと思います。男性がさらに続ける。それで、別にこんなオカルトっぽい話あんまり関係ないかなって思って伏せていたんですけど、この家には変なルールがあって。詳しく書き起こすとすごく長くなるので、要約すると以下のような内容だった。ルールは簡単。毎年1枚、お盆前にその家に住む人の写真を仏間に収めなければならない。新しく撮った写真をご先祖様に見せて、この1年無事過ごせました、と報告する意味があるらしい。昔は名前を書いた紙で報告していたが、いつからか写真に変わった。それを怠ると不幸がある。年齢が若い順にその不幸は早くやってくるようで、小さい子供の場合は1年持たないこともあるらしい。ほえーってなった。もう見ましたよね、と言いながらその男性が仏間の写真について触れる。あの写真、写ってる人はもうみんな死んじゃってるんです。おばさんが最後の一人だったようで、自殺の原因も子供が死んでしまったからだとか。うちもそんな気味の悪いところ、あんまり触れないようにしていたんですが、ここ最近この地区の自治会長さんから電話をもらいまして、まあ親戚筋からも話があったんですけど、
その電話の内容もかなり長くなるのでようやく。ここ数年、この地区で変な死に方をする人が増えてきた。本当はもっと前からそういったことがあったのかもしれないが最近は特にひどい。この物件の所有者について、不幸があったり独自のルールがあるのは地区全体で暗黙の了解。住む人がいなくなったことでこの家の外にまで犠牲が出ているのではないか。早く誰かに住んでほしい。少なくともその人たちが亡くなるまでは自分たちは安全。心理的瑕疵について周辺の聞き込みがあった時には地区全体で協力する。という話らしい。誰にも言うな、とのことだったそうだがどうにも話さずにはいられなかったらしい。で、オチも何もない話なんだが、うちの会社としてはその物件を売りに出すことにした。10年前の自殺についてはもちろん触れているが他はだんまり。うちの会社と付き合いのある悪徳弁護士によると、その件については説明義務がないと判断されるらしい。そもそも地区全体でだんまり決め込まれたら発覚しない話だしね、とも。周辺相場よりもかなり安くてなかなか悪くない物件なんだけど、広告してから2年間一向に売れる気配がない。もう何度か値下げしたりハウスクリーニングを入れたりしてるんだけどなぜか売れない。事故物件であっても買っていく人は普通にいるんだが、この物件だけは不思議なくらい売れない。月々家賃以下のお支払いで住める豪邸、ぜひお買い求めください。その後のことについては責任取れませんけれども、っていうお話でした。普通の値段で売った方が買い手つくんじゃないの？心理的瑕疵については広告で明示しなくちゃいけないから、どうしても周辺相場より安く出さないといかんのよ。ただ下げすぎた感はあるんでその通りかもしれん。ちなみに東日本の物件です。この間の台風で周辺は結構な被害を受けたがその物件だけはなんともなかった。不思議な力で守られてる、そんなお家。多分その家も早く誰かに入ってほしいんだろうなって先輩社員と話してた。東日本に住む予定はないので私は勝ち組だな。転勤族のハウスメーカー営業さんから聞いた話だと、一番ヤバいのは四国って聞いた。地名を口に出せないところがあるらしい。重要事項説明でもそこの地名だけは発音せずに契約が進行していくんだそうな。なぜ口に出していけないのかは不明。仏間の写真って全部捨てていいのか？気味が悪くないなら住みたいけどな。もう死んじゃった人の分については現所有者で引き取ってあるから大丈夫。マジでいい家だから見つけたら連絡くださいまし。その物件がこちらって宣伝でも構わない。物件担当者として俺の顔が出てるから無理でやんす。ネットに悪徳不動産営業マンとして記憶されちゃう。暇だからもう一個オチがないやつも話そうかな。次の話は、1、墓地がどこだかわかりません。2、家族全員頭おかしい。3、おじいさんに当選簿されてる。のどれかを話します。3、おじいさんに当選簿されてる。後輩の女性社員から相談された話。俺は一応宅建を持ってて、年齢の割に白髪が多くて老け顔。体も大きくて話し方もゆっくり。そんな人間なので、トラブルが起きた時の対応で同席を求められることが割と多いんだよね。そういう時は営業同士で制約した時の上がりを安分する約束をするので、意外といい収入元になってたりする。ちょうどこのくらいの時間、お昼ご飯から事務所に戻ってきた時に後輩から。ちょっといいですか？と喫煙所に呼ばれる。鈴木主任、先々月に引き渡した〇〇町の物件覚えてます？さっきそこの飼い主さんから電話があったんです。先々月？ほえー、覚えてないっす。すごく焦った様子で今すぐ来てほしいと。この後伺うんですがなんか怒っていて。話もよくわからないのでちょっと一緒に来てほしいんです。引き渡し前ならいざ知らず、引き渡し後のトラブルに同席してもお金になりませんがな。面倒なので行きたくなかったんだけど、俺が事務所に戻る前に課長からすでに指名されてたらしい。仕方ないので車を出して現地に向かうことに。お客さんなんて言ってたの？言ってないことがあるでしょって。何それ？わかりません。水道調べた？調べました。インスペクションは？売り主さん負担で実施しました。業界確定は？やってます。現地で売り主さんにも確認してもらいました。いつも通り。心理的瑕疵は？ありません。売り主さんからの告知書もお渡ししてます。暴力団？近くにはいないです。変な人も。なんだ、ちゃんと仕事してるじゃん。何でも寝てるのかもわからないまま現地に到着。広い土地に普通の2階建て住宅。外壁塗装が完了していてかなり新しい物件に見えた。
駐車場に黒いワゴン車が止まってて、その前に飼い主さんご夫婦がいた。まだ若い。ちょうど後輩と同じくらいの年齢。お世話になっております。遅くなって申し訳ございませんでした。後輩が飼い主さんご夫婦に頭を下げる。その後なぜか玄関の方に向かってもう一礼。俺も自己紹介して本題を聞く。それで、今回こちらの吉田が何か？何かも何も、こんな話聞いてませんでした。自分の家に入れないなんておかしいでしょう。俺が話し終わる前に相手の奥さんが切れる。入れないってどういうことやねん。と言いますと、奥さんが少しこちらに近寄り声を潜める。玄関のとこ、いるんですよ。心理的瑕疵はないって契約の時に言ったじゃないですか。いるんですよ。ほえー、何？おたくら見える人なの？いる、入れない、そう言われましても。要は幽霊がいて怖くて家に入れない。こんな真っ昼間から？聞いたことない。売り主様から告知書は出ていると吉田が申しておりました。今一度吉田から売り主様に確認させますので。そんなに言うなら試しに入ってみてください。今度は旦那さんが切れる。どうも自分たちは外で待っているから中に入ってみろとのことだった。いやいや、そんなことしても解決しないだろうにと思ったけど、どうにも収まらないようなので仕方なく鍵を預かって中を確認することに。庭から玄関へ向かう途中、後輩がずっとうつむいている。飼い主さんたち、正しいかもしれないです。売り主さんの告知義務違反かもしれないです。うん？もしかして見えてる？今は見えないんですが、さっき本当に玄関の前に立ってました。おじいさん、人かと思ったんですけど、気づいたらいないし。そんなこと言ってもあっちが確認しろって言ってるんだから仕方ない。とりあえず玄関に到着。手を入れたのはどうも外壁だけだったようで、玄関は昔ながらの曇りガラスをはめ込んだ引き戸のまま。とりあえず今ここにはいないんだよね。そう聞きながら鍵を回す。後輩がうなずく。玄関を開けるとしばらく換気されていない、そんなよどんだ空気の匂いがした。何にもないじゃん。入ってみろと言われたことだし、とりあえず玄関で靴を脱いでお邪魔させてもらう。さて、先輩である俺がお邪魔したっていうのに後輩は上がってくる気配がない。それどころかまだ玄関の敷居をまたいでもいない。うつむきながら、拳を握りながら後輩がうなっている。以前うちの会社で適応障害だかノイローゼだかを発症した子が、同じような感じになったの見たことあって、あ、まずいなと思った。どうした？わかったわかった、いるんだな。とりあえず飼い主さんから見えないように一旦こっちに来て。辛いだろうけど。そう言って玄関の中に後輩を引き入れる。多分話せないと思うから聞くだけでいいよ。吉田さんには見えてるんだよね。ただね、確認取ってもいないことで幽霊いましたとか、そういうこと言えないわけ。わかるよね。とりあえずもう帰るから。お客さんには俺から話しておくから。吉田さんは余計なこと言わないでね。あとなるべく普通にしてて。今何が見えてるか知らないけど、こんなの1円にもならないから。さっさと切り上げちゃうのが一番だよ。で、その言葉の通り事務所に戻ることに。とりあえず何も確認できませんでした。改めて売り主様に確認いたします。後ほど連絡します。そう言ってさっさと切り上げ。帰り際、後輩がぎこちない笑顔でいると奥さんから。やっぱりいたでしょ。髪の長い女の人。と言われる。あれ、おじいさんじゃないの？え、なんなの君ら。帰りの車の中、後輩はしばらくうつむいたままだった。こんな状態で事務所帰ったらパワハラ疑われるので、コンビニで塩と水とコーヒーを買ってそのまま海に行くことに。海岸の駐車場で降りて、後輩に塩かけて、自分にも塩かけて、お互いに塩と水を口に含んで吐き出す。車の中にも気持ち塩を撒いておいた。事務所にはまだしばらく帰れません。場合によっては直帰しますと連絡入れるとめっちゃからかわれた。後輩には微糖、俺は無糖のコーヒー。二人でタバコを吸う。一本目を吸い終わった時に、後輩へ、売り主さんへまずは連絡するように、といい電話をさせる。売り主さんからは知らないって言われました。少なくとも、自分たちが住んでいる間そういうことはなかったって。変だよね。あの人たちが嘘ついてたってわけじゃないんでしょ？はい。私も確かに見ました。何が見えたの？あの人たちは女の人って言ってたし、吉田さんはおじいさんを見たんだよね。それが、鈴木主任が引き戸を開けた時は確かにおじいさん一人だったんです。両手を広げて当選簿してました。すごく怒った顔だったんです。
怖かったです。で、それを知らずに俺は上がってしまったと。はい。その後家に上がったらおじいさんが今度は急に笑顔になって。受け入れてもらえたってこと？いえ、なんか奥の方に手招きされてました。そうしたらいろんなところから他に3人くらい出てきて、みんなで手招きしてました。うわ、怖。それと、多分みんな津波とかで亡くなった人かもしれません。濡れてました。津波？確かに東日本の時は津波が来た地域だったけど、あの物件はそんなに大した被害もなかったはず。さて、これも特段オチのない話なのでここらで終わり。ただ後日スナックの子に聞いた話なんだけど、海岸沿いで暮らしてる人はお盆だったり3月11日の日だったり、そういう節目の時期に、あ、海から帰ってきたんだなって雰囲気を感じるらしい。陸に向かって歩いてるんだと。今回は売り主さんにも告知義務違反がなく、なおかつ後輩が見たっていう幽霊も複数だったので、おそらく陸から上がってきた時に帰る家が見つからず、たまたまいい感じの空き家を見つけて、住み着いてしまったんじゃないかっていう俺の勝手な推測です。飼い主さんは最初の方こそ真実を明らかにする、とか言って話を聞かなかったが結局その後何も見つからず、うちの事務所にわざわざ謝りに来ました。ただお払いだけはしたらしい。その後については知りません。そんなオチのない話でした。さっきの曰く付きの祠がある物件はいくらなの？1000万円から1500万円の間、とだけ。ではあと2つの話もしますね。先に怖くない話を。1、墓地がどこだかわかりません。買い取りしてほしい土地があるんですけど。事務所にそんな連絡があったらしい。しかもそれなりに高いところでおまけに700坪。大規模分譲できるやんけ、と大喜びしてまずは現地でアポイントを取ることに。2日後にお客さんの自宅で会うために、まずは謄本、構図、測量図を法務局のデータベースで取得。一筆の土地じゃなくて複数の土地が集合しているような感じだった。構図は旧土地台帳付属地図、いわゆる次元図ってやつで、まあ簡単に言うと、土地の並びや大きさが明治時代の測量をもとに作成されたものだから、現況の参考にできないって代物だった。未だに多いっていうか、意外と珍しくないんだよねこれ。そんな中、その構図に浮島みたいな土地があることに目がついた。他は全部依頼者が登記名義人になってるんだけど、そこだけが違う。所有者、〇〇町第10地区会。ほえー、なんじゃこや。地目、墓地。へ。面積、6平米。ちっちゃ。校区には受付年月日が昭和半ばになっている。国土地理院の上空写真データを閲覧したけど、おおよそ墓地だの記念碑だのの類は見つからない。その墓地の登記名義人の住所を調べてみると、どうも地区の集会所になっているようだった。こればっかりは人に聞かないとわからん。とりあえずそこで事務的な調査は終了。二日後、依頼者に会いに行く。出た。私有地の一角を墓地利用してて後から墓地登録に切り替えたけど、後々利用者不在になって詳細がどっかに行っちゃうやつ。お、詳しいね。今回のもそういう話でしたい。ただ、これ面倒な話で、一角ならよかったんだけど、肝心要の土地のちょうど中央に、ニキビみたいな土地があるやつでかなり苦労したんだな。どうも、はじめまして。〇〇不動産の鈴木と申します。この度は弊社にお問い合わせくださいましてありがとうございました。現所有者は相続したばかりの60代くらいの女性。ちょうど売り地のすぐ近くに家があって、高齢の父とつい最近まで一緒に住んでいたらしい。あら、鈴木さん、お若いのに主任さんなのね。宅建も持ってらっしゃるようで。そんなそんな若いだなんて。ちなみに何歳に見えます？とかそんな雑談をしばらくしながら早速本題へ。今回売却をご希望されている土地、わかりづらいかもしれませんがこちらの構図でご確認いただけますでしょうか。と言いながら構図と住宅地図を確認してもらう。はい、これで間違いないですよ。ありがとうございます。それで少し気になったことがあるので、実際現地に立ち入らせていただくことは可能ですか？所有者は心よく承諾。それどころか一緒に見たいとまで言ってきた。どうも気に入ってもらえたらしい。現地まではすぐなので二人で歩くことに。道中、所有者なりのセールストークが始まる。ここら辺は静かだけど、頭のいい人が集まる学区だから人気はある。もともとお城が建っていた高台だった。そういうわけで住んでいる人も、特に昔から住んでいる人は武家特有の気品がある。うんうん、そうですよねと相槌を打ってる間に現地到着。
そこだけが全くの手つかずで、一部が砂利、一部が草地と人気のある住宅地としては珍しい場所だった。700坪のうち100坪が砂利道で、当然その砂利道も今回の依頼人が所有している。道を進んだ先に600坪の大きな広場があるといった形になっていた。現地には境界標も杭もない。拉致が開かないので早速聞いてみることに。この広場のどこかに墓地化石碑があったはずなんですがご存知ですか？所有者曰く、父親から話を聞いたことはあるが詳しいことはわからないらしい。自分が生まれた頃にはすでにそうしたものはなかったとのこと。ただしその土地の自治会長さんが詳しいようで、後で話をしておくとのこと。とりあえずその日はそれで終了。後日自治会長さんのご自宅に伺って話を聞くことになった。そういう物件に当たらないようにするにはどうしたらいいの？不動産屋の意見だけど方法はない、マジで。ただもし自分なら神社の近くだったり、神様の通り道と呼ばれているところで家は買わないようにする。事故物件なんかよりそっちの方がよっぽど不幸に遭ってる人多いはず。自治会長さんとお会いする予定だったんだが、当日はなぜか付近のお寺の住職さんも同席していた。簡単に挨拶を済ませて話を聞く。今回は本当にありがとうございます。それで早速なんですがこの墓地の件で詳しくお話を伺いたいと思いまして。悲しいことにこういう調査で協力的な人は珍しい。まあお金にならないし、不動産屋なんて積極的に会いたい人種じゃないからね。ただ、今回は自治会長さんも住職さんも心よくお話ししてくれた。お二人曰く、こういうことらしい。登記名義人は確かに自治会ということになっているが、実質的な管理はお寺に任せてある。自治会から土地の処分や活用に関してはお寺さんに任せるという覚書もある。どうせそんなに大きい土地でもないからお金については期待していない。今回の売買には協力する。とのことだった。お二人とも人と話すのが好きなようで、その後しばらく雑談が続く。結婚してる？いえ、まだですとかそんな話。仕事柄というか、その土地の曰くとかを聞きたがるたちが出る。話が戻ってしまうんですけど、このお土地ってもともと何があったんですか？墓地か記念碑か、ちょっと気になりまして。そう聞くと自治会長さんから。あの辺り一帯、実は形状だったんだよ。明治の初めか江戸の終わりか、その辺りまで斬首刑で使われていた土地だったんだ。小さい土地だろ？供養塔があったらしいけど、今はこちらのお寺さんに管理してもらってるんだわ。ほえー、何それ。住職さんが補足。うちでもざっくりとした資料しかないんですが、自治会長さんが言ってた通りで間違いありません。今はこちらの敷地に供養塔ごとお引っ越しをしてもらいました。先代の頃にそうした話になったようです。その後司法書士さん、土地家屋調査士さん、悪徳クソ弁護士に相談して、うちで買い取った後に建て売りと土地売りをやることになった。モデルハウスとしてうちの建て売りを2棟ほど建てて、他は建築条件付きで売り出す的な。1年くらい時間はかかったけど無事買い取りは成立。早速建て売りの建築が始まった。建て売りが完成する前に結構な問い合わせが来る。当たり前。もともと人気のエリア。物件はすぐに売れていった。あっという間に入居者で埋まっていき、そこはすぐに完売。曰く付きの物件だけど特段何のトラブルもなく、俺はちょうど引っ越しの挨拶回りをしていた。入居してからしばらく経つけど、その後どうですかっていう感じ。どのご家庭もみんな幸せそうだったが共通して、気になることがあるんだけどと話し始めた。曰く、夜になると男の人が大声で歌っている時がある、とのこと。まあ中にはそういう人もいるのかなって思ったんだけど、仕方ないのかなって。すごく短い歌だし、あんまり気にしないようにしてます。不思議なことに、どのご家庭もこれを言う。ってことは、この分譲地の一体誰が歌っているんだろう。もしかしてだけど、首を切られた人の中に歌が大好きだった人もいた、そういうことなんだろうか。いつも通りオチはないんだけどこの話はこれでおしまい。形状ってのはその市区町村の外れとか、被差別部落との境に多い。形状自体が白山などの地名がつくこともある。自分の知ってるところも藩の形状があって、地蔵菩薩が寺に祀られてるがみんな首切り地蔵と呼んでる。正式な名前じゃない。鋭いっすね。町ってくくりで言うと、その後ろが建ってた高台の土地の下の方はまた別の地名になってる。今でこそ同じ市ってことになってるがのり面の下は全く別の町だったらしい。では次の話です。2. 家族全員頭おかしい。九段の後輩社員が絡んだ話。
ちょっと汚い表現があるのでご飯食ってる人はご注意を。外回りの最中、女性の後輩社員から電話がかかってきた。鈴木主任、今どこですか？今〇〇町だよ、コンビニで一服してるよ。これから〇〇町で売却相談があるんですが、ちょっと同席してくれませんか？この後フリーだから別にいいよ、でも顧客データの入力後で手伝ってね。とりあえず事務所に戻って後輩を拾って現地へ向かう。ちなみにその子は普段車有車で営業してて通勤は徒歩。俺は自家用車持ち込みで営業してます。こういう時は面倒なんでいつも俺の車で移動するんだ。車中で話を聞く。同席ってことは何かトラブルだろうし。今回は何？一昨年土地を買ってくれた方が家を建てて、それを売りたいって言ってます。ほう、それで？こっちに落ち度はなかったんですけど、お宅から買ったんだからお宅が売る義務があるとかで、なんかだいぶまくし立てられました。そんなもん適当に預かって売れなきゃごめんなさいすればいいのに、とか思いつつ現地に到着。現地は閑静な住宅地。古いお家と建て売り住宅が混在してて多少道が狭い。昔ながらの住宅地って感じ。お庭に車を止めてまず目に入ってきたのは真っ赤な鳥居。道路を挟んで向かい側に真っ赤な鳥居があって、石の階段がずっと続いている。本殿は見えないくらい長い階段。南向きの物件なのに神社のある山で影ができていて暗い雰囲気。なんか嫌なところだなぁと思いながら早速呼び鈴を押して中に入れてもらう。玄関で応対してくれたのはその家の奥さん。やたらと声が大きい人でしかも早口。リビングに入って座るまでずっと何かを話してるんだけど不思議と頭に入ってこない。某大手ハウスメーカーで建てた家でなかなかいい作りだった。ただ気になるのはやたらと状態がよろしくない。壁紙がところどころ、何かのり付けしたものを剥がした時のような跡があって汚く見える。リビングも醤油か何かをこぼしたような跡があってしかもベタついていた。リビングに続く和室はさらにひどいもんで畳に大きなシミがある。犬でも飼ってるのか、畳がほつれてるような部分もあった。ちょうど爪で引っかいたようなそんな感じ。後輩と奥さんがお話、売買した時を振り返っているようだった。まくし立てられたとか言ってたのに全然そんな雰囲気じゃない。一応二人の話を要約するとこんな感じ。希望の学区でようやく土地が見つかった、〇〇不動産には感謝している。しかし学校に通ううちに小学生の娘さんがひどいいじめに遭っているらしい。それで今回この家を売って別の土地で新生活を送りたい。売買した当時は前所有者の家が建っていて、それを解体して建てたものであるとのこと。築年数がだいぶ経過していたが中古住宅として売りに出ていたものを解体した。今回売りに出そうと思ったがなかなか予定ができず、吉田に急遽来てほしいと思って連絡した。二人が話しているうちに少しずつ気になってきたのが、まず奥さんがうるさいということ。早口で声も大きいのは先ほど書いた通りなんだけど、変な話し方をするのでそれが余計に耳障りだった。その話し方なんだが、最初の発音がやたらと高い音で例えるならドップラー効果。パトカーとか救急車がサイレン鳴らすじゃん。で遠ざかると音が低くなっていくあれ。そうそうそう、あの時は本当に寒い時期でね。みたいな感じ。で、次に気になったのが獣臭。畳のシミとか傷とかで、なんとなく犬でも飼ってるのかなって思ったけどそういった様子もない。ペット用品とかその類も全然見当たらなかった。なのにだんだんとその獣臭が強くなってくる。そしてさらに気になったのが後輩のことだった。奥さんの話し方が伝染してきてる。大きな声、早口、最初に高い音で最後に低い音。モノマネして怒らせようとしてんのか？と思って多少ヒヤヒヤした。そうこうしてるうちに娘さんが学校から帰ってきた。奥さんが今日はどうだった？と聞くとこれもまた例の話し方。またね、絵に机蹴られたの。引っかいたら先生に怒られた。私悪くないのに。お母さん、今度先生のこと叱って。とかこんな感じ。大変ですねと声をかけるとさらにヒートアップ。結局、本題に入るまでに1時間以上も学校の話を聞かされた。こういうのって難しくて、相手がマシンガントークだとなかなかこっちの話を切り出すタイミングがつかめないんだよな。ようやくこっちのペースで話ができると思って売却について話を始める。今回ほぼフルローンで頭金がほとんど入っておらず、諸費用も含めた借り入れになっているため売却しても利益は出ない旨。それどころか、周辺相場から考えて数百万円手元の資金を拠出しないと、抵当権を消せない旨、要は売れない。
仲介手数料など売却時にもろもろの諸費用がかかってくる旨。依頼人からすると結構ショッキングな内容のはずなのに、本人はどうも上の空みたいな様子。こりゃ困ったなと思った。所有者と物件が全て事故みたいだね。おまけに娘さんは和室でずっと走り回っている。6畳の和室をぐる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 。いじめによるストレスなのか落ち着きがない。そのうち、奥さんからご飯を食べていってくださいと提案される。え？まだ4時なんですけど？さすがにそういうわけにもいかないし、何より汚いお家でご飯とか食べたくないし、そろそろ帰らせてもらおうかなと話を切り上げるんだけど、奥さんはそれを無視するようにテーブルにご飯を並べる。びっくりするのが、食卓に並んだものが全部茶色。要は肉料理ばっかり。角煮。牛の切り落とし肉をただ焼いただけのもの。フライドチキン。皿の端に食べ終わった後の骨が置いてある。これは汚い。さらに困ったことに、後輩はノリノリでご飯を食べようとしている。うわぁ、美味しそうですね。いやいや、栄養だとしてもそれはやめて。本当に食べたい？骨がそのままなんだよ。俺は帰りたいの。奥さんが食事の準備をしていると今度は娘さんが癇癪を起こし出す。畳の上で時短だを踏んでギーッと叫んでる。で、間もなく娘さん失禁。スカートから畳にびちゃびちゃびちゃ。完全に地獄絵図。そこで俺は意を決して、いやぁ、長居してしまって申し訳ございません。この後私も吉田もスケジュールがあるので失礼します。後日、査定書を郵送させていただきますのでご確認ください。と言って逃げるように退散。奥さんははっと我に返ったのか、それ以上引き止めるようなことはしなかった。後輩は後輩で。え？食べていかないんですか？と。いや、お前いい加減にしろよ。娘さんは小学何年生くらい？低学年なのか高学年なのか気になる。3年生とか4年生になってたんじゃないかな。言動はあれだったけど身長はそれなりに高かったと思う。失禁した時はマジでびっくりした。事務所に戻る途中、後輩はテンションが高いままだった。最初は怒られたかと思ったんですけどいい人でしたね。今回の案件、多分私一人でできそうです。迷惑かけてすいません。ご飯美味しそうでしたね。こいつこんな性格だったっけ？まあいいや。とりあえず今日中に査定書作って明日郵送しておきなよ、と言ってその日は終了。気にしすぎかもしれないけど車の中にまであの獣臭が残っていた。いや、狐付きだろ。うん、最終的にその結論に達した。ちなみにその後輩社員、仕事とは関係なしに自殺の第一発見者になったりしてて、歩く事故物件なんて言われてる。他で言われてるのとはちょっと意味合いが違うけど。で、面談した日から数日、九段のお家からまた電話がかかってきたらしい。今度は旦那さんでしかもガチギレしてると。男性客がブチギレてる現場には、女性社員一人で行かせないっていう部署での暗黙のルールがあって、やっぱりその日も俺が同席することに。簡潔に内容を聞くと、どうも旦那さんは売りに出すつもりはないらしい。それならそれで構わないんだけどどうも謝罪しに来いとのこと。後輩社員と現地に向かう。道中、こっちは何も悪いことしてないんだから変に謝ったりしないように、と釘を刺す。トラブルって一方的に謝ればいいってもんでもなくて、変に責任を感じてるとか言っちゃうとそれにつけ込まれて。じゃあ責任取れ、誠意を見せろ。って話になりやすいのよね。現地に到着。旦那さんが出迎える。いやー、忙しい中すいませんね。こっちもなかなか休みが取れないもんですから。あれ？怒ってない。いや、それよりやっぱりあの話し方だわ。前回同様、リビングで話をする。その日は土曜ってことで奥さん、娘さんもいる。またマシンガントークされては叶わんのでこちらから切り出す。この度、弊社に対してご自宅の売却は考えていないということで、お叱りの電話をいただきました。その件に関してですがこちらの吉田はあくまで不動産の査定書をお送りしただけ。まだ売却活動は行っておりません。旦那さん、自分が怒っていた話なのに上の空。似た者夫婦か？また、こちらのご自宅ですが、所有者は〇〇様ということになっております。所有者本人の了解がいただけない限り、そもそも不動産売買は行えません。今後ご自宅を勝手に売られてしまったりだとか、そういうことはございませんのでご安心ください。上の空の旦那さんを突然奥さんがぶったたく。野球のピッチャーがボール投げるじゃん。あの手の振り方で思いっきり頭バチーン。びっくりした。〇〇ちゃんが苦しんでて、あんたはそれでいいの？
そんなこと言ったって俺はこの家が気に入ってるんだよ。夫婦の言い合いが続く中、娘さんは我関せずといった具合で畳の上をバタバタ走ってる。そのうち落ち着いて、奥さんがまたご飯をご馳走しようとしてくるが今回もさっさと切り抜け、とりあえずまた何かあれば連絡くださいと言ってその場を後にする。帰りの車中、後輩のテンションはまた高かった。やっぱり、依頼人を幸せにしてこそ不動産営業ですよね。私あの家絶対売ります。いや、話し聞いてた？旦那さんの了解がなかったら売れないんだよ。そんなこと言っても〇〇ちゃんがいじめられっぱなしじゃかわいそうですよ。奥さんの意見が正しいです。正しいとか正しくないとかじゃなくて、売れないもんは売れないの。〇〇ちゃん、ワンちゃんと楽しそうに遊んでましたね。ああいう子供の姿って癒されます。いやさ、だから話聞いてる？っていうかワンちゃんって、やっぱりあの家犬飼ってんの？え？お家の中で遊んでたじゃないですか？ずっと元気に追いかけっこしてましたよ。は？家の中？ずっと？そんなもんいなかったけど。そこで後輩がギーッとうなり始める。時短だを踏んでシートベルトがギチギチ鳴るくらい体を揺らす。で、失禁。いろいろパニクったけどとりあえず近くのコンビニに車を止める。冷静になったのか、すいませんと助手席で泣いていた。ここで待っててと指示して店内で何枚かタオルを買う。車内に戻ってそれを手渡しながら後輩の自宅を聞き出す。防水シートの車で本当に良かった。可愛い後輩ならむしろご褒美。すいませんでした。いや、別にいいよ。とりあえず君の家に送るけどいいよね。っていうかそうするしかないでしょ。はい、お願いします。後輩の家に到着。普通のアパートでとりあえず風呂入って着替えるように言う。あと食器用洗剤と水の入ったバケツ持ってきて、とも。とりあえず応急措置でシート洗わないと。アパートの駐車場で車を洗うこと1時間。携帯に後輩からの着信。落ち着いたんで上がっていってくださいとのこと。車内での様子がだいぶ異常だったんでとりあえず話を聞くことに。うん？それでさっきはどうしたの？体調悪かった？いえ、自分でもよくわかりません。カッとなっちゃって、そしたらああなってました。あそこの家に行ってからだよね。変になったの。多分。っていうかやっぱり変でした？うん、普通に最初から。人格変わったのかって思ったもん。やっぱあれかな。その犬がどうって話に関係してんのかな？そうだと思います。っていうか鈴木主任は本当に見てないんですね。うん、全然。一致と後輩の歳は？3歳くらいじゃね？とりあえずさ、今日は仕事上がりね。会社には俺から言っておくから。あと管理部の田村さん。知り合いの地主さんが管主やってるんだって。連絡先教えてもらいな。うちも地震災とかでお世話になってる人だから。と、その日はそれで終わり。後日、後輩はいつもの感じに戻ってて、なんかいつも迷惑かけてるお詫びに飲みに行きましょうとのこと。その後の経過が聞きたかったし承諾。後輩による後日談。紹介してもらった管主さんの話だと、ちょうどあの物件の目前にあるのが稲荷神社。ようわからんけどそこの狐様がその家についてるんじゃないかと。で、管主さんも見えるわけじゃないから断言はできないけど、後輩はそこの空気に当てられただけ。せっかく家についてるのにわざわざその日来たばっかりの他人に心移りしないだろうし、何より子供と遊んでたってことはその子供についてるんだろう、子供が好きなんだろうとのこと。効果あるかはわからんけどとりあえず形式的なものはやっておく。別に疲れてるってわけでもなさそうだし、その家族と距離を置けば問題ないんじゃないか。って話だったらしい。ほえー、って思いながらお酒を飲んだ。もうあの家族とは絶対に合いません。無理です。とのこと。これもオチがないけどそういう話。その家族の今後が気になる。ところで全然関係ないんだけどせっかくだから教えてほしい。今月中古マンションを購入、契約段階なんだけどこの時期、というかコロナのこの状況で今物件購入って正直なところどうなの？まあもう契約しちゃってるからどうしようもないんだけど。なんか今後空き家多くなりそうだしもうちょい落ち着いた頃にした方が良かったんかなーって。いやーこんなオチのない話ばっかり読んでもらってありがてえ。新築マンションや投資物件はすでに値崩れしてるけど新築建て売り、中古戸建て、土地、中古マンションはしばらく横ばいなんじゃないかな。こればっかりは予測できないしもし予測できたら投資家になれる。お家はコスパじゃなくて納得できるかどうかだと思います。稲荷じゃ狐確定だわな。
ところがね、稲荷の狐って俺らが勝手にそういうイメージで見てるだけの写し見で、正体はお化けだったり人の思念だったりで祀られて生きになってるゴミだったりするのよ。だから城中の神主がいてきちんと管理されてるところは綺麗めなので構成されてるから大丈夫なんだけど、地方で半端に管理されてる錆びれた稲荷は割と本気で危険なパターンが多いよ。これはマジでゾッとした。おっしゃるようにこの物件の向かいにあった神社、ほとんど管理されてないとこなのよね。知らなかったわ。じゃあ元は人間ってのも稲荷神社に祀られたりしてるのかな。そっちの方が怖いわ。一致はいろいろ体験してるみたいだけど、たたりとか、妖怪とか幽霊って信じる？信じてるけど一切見たことがない。見たとしてもお金とコンプラを優先して視界の端っこに追いやると思う。不動産営業は大体そう。賃貸管理だけど売買上がりだからわかるわ。闇深い物件って稀にあるよな。ねえ、面白い商売だわ。大きなお金が絡むと業も深くなるし、土地には歴史があるんだなってしみじみ感じる。売買賃貸関係なく土地が重要ってわかるね。人が住むべきじゃない土地ってやっぱあるよな。昔は競売物件扱う会社だったから色々あって今となってはいい思いで。とりあえず俺の話はもう終わりです。そんなにネタがあるわけじゃないからこんなもん。おつ、面白かった。第1話、水の音。友人から聞いた怖い話。テスト前、彼はラジオの深夜放送を聞きながら勉強をしていたそうです。と、突然ラジオに雑音が入り始めました。で、のリスナーさんから。そうこうしているうちに、完全にノイズの音しか聞こえなくなってしまいました。うん？どうしたんだ、おっかしいな。と思ってラジオのアンテナの向きを変えたりつまみを回したりしていましたが、きっとも元に戻る気配はありません。なんなんだろ。ラジオは諦めて、勉強に戻ろうとしたその時でした。窓の外から水の音が聞こえたのだそうです。そして、助けて、窓の外からか細い声が響いてきました。小さな女の子の声が、ゾワッと背筋が震えたそうです。こんな真夜中に女の子の声、ありえません。当時の彼の家族は父親の実家に、祖父母と同居していたのだそうです。その家はかなり広い池がすぐそばにありました。そして彼の窓からはその池が見渡せるのです。声がそこから聞こえてきたのだとしたら。朝起きてから彼は恐る恐る昨晩のことを祖母に尋ねたのだそうです。すると、案の定こんな答えが返ってきました。ずっと前にね、あそこで女の子が溺れて死んだんだよ。その後は特に何か怖い目に遭うようなこともなかったそうです。ただテスト前の深夜勉強だけは避けられなかったそうですが、そりゃそうだよね。仕事の都合で彼と両親は、中学まででその父親の実家を離れたのだそうですが、何もなくて、よかったね。シンプルで起承転結もオチもはっきりしていますが、実際に自分の身にこんなことが起きたらやっぱり嫌です。第2話、あと一歩。父に聞いた話です。若い頃、父はよく山に登っていたらしい。で、ある山を登った時に体験した不思議な出来事を話してくれました。父は近場の山に一人で登山を行ったのですが、途中で道に迷ってしまった。緩やかな傾斜の森の中、真っ白な霧に囲まれながら父は頂上を目指して黙々と歩いていました。はじめ霧の中で一人ぽつんと取り残された父は、道が合っているかどうかかなり不安だったそうですが、途中から人の姿を見かけるようになり、やっと人の通るところに戻れたと安堵した。しかし、しばらく歩いていた父はある異変に気づいた。はじめは2、3人だった人が、しばらく歩くと今度は4、5人に増え、そしてまた歩くと、1人、2人と霧の中から人が現れ、最終的には20人くらいになった。その誰もが変だった。と父は言います。みんなが顔を沈めながら歩いている。さらに、ここは山なのだ。なのにそこにいた人たちの中には、スーツを着ている男性やスカートを履いている女性もいる。どう見ても山を歩くにはふさわしくない。でも、それだけなら変な格好の集団に出くわしたぐらいにしか思わなかった。決定的だったのは彼らが父からつかず離れず、枯葉と枝で覆われた森を歩いているというのに足音が全くしないということだ。まずい、仏の群れに出くわした。
このまま彼らと共に行けば、自分も仲間になるやもしれない。そう思った父は慌てて引き返そうと後ろを振り向いた。すると、その場にいたすべての人が一斉に父に振り向いた。恐ろしさのあまり父はその場で固まってしまいました。そして彼らは恨めしそうに父を睨みつけたかと思うと、一人、二人と消えていき、その場には父一人が残されました。たったそれだけなの？この話を聞いたとき、私は悪霊の集団に囲まれた父の脱出劇という筋書きを期待していたのに、あっさりと悪霊の方が去っていったというオチを聞いて正直不満でした。そんな私の不満げな様子を見て、もちろんこれだけじゃない。と父は言いました。気を取り直した俺は登山を続けようと思って振り返ったら、ある恐ろしいことに気づいた。どういうこと？こたつから身を乗り出した私に、父はその大きな手を私の頭に乗せてくしゃくしゃと撫でてこう言った。あと一歩前に踏み出していたら、お前は生まれてこなかったということにだ。第3話、303号室。昔、私が住んでいたアパートの話です。そこのアパートは全部で4世帯が住める建物でした。築30年くらいなのかな？リフォームはしてあったけど、壁は砂壁だし春にはアリが行列作るし、どうにも古さを隠しきれないそんなアパートでした。私が住んでいたのは2階の401号室です。下の部屋が101号室。その向かいが202号室。私の部屋の向かいが301号室でした。もともと彼氏が住んでいて、そこに同棲、結婚という形で住み始めたのですが、住んでみるとどうも、な現象が多かったです。最初の出来事は、酔っ払って帰ってきた旦那が誰もいない窓辺を指さして、そこにいる男は誰だ？早く追い出せ。と叫び、そのままベッドに向かって気絶するように眠ったのです。取り残された私は、怖くて旦那を揺さぶり起こそうとするのですが、何の反応もなくすやすやと眠っています。その夜は、テレビをつけたまま別の部屋でソファーで寝ました。次の日に旦那に昨晩のことを聞いても覚えていないとのことです。まあ、酔っ払っていたのだろうなと深く考えませんでした。数日経って、友人が遊びに来た時のことです。アパートに入る最初のドアを開けた瞬間、私を含め全員に、3人いました。一斉に鳥肌が立ったのです。みんなで顔を見合わせてとりあえず落ち着こうと外に出ました。10メートルくらい建物から離れてふと振り返ると、赤いワンピース、ちびまる子ちゃんみたいな、起きた4歳ぐらいの女の子がアパートから出ていくのが見えました。そのアパートに子供は住んでいません。少し霊感があるという友人にそのことを告げると、さっきの鳥肌の正体だね。と。出て行ったからと安心して部屋に入ったのですが、その友人が言うには、どうも霊の通り道みたいだよ。あんまりひどいようなら引っ越した方がいいかも。と。確かに金縛りによく会うようになっていたのですが、疲れてるんだな、くらいにしか思っていませんでした。私のその、あんまり気にしない、怖がらないとこが、霊の影響をあまり受けずに済んだ理由だったようです。霊の影響をまともに受けていた、と思われるのが、他の部屋の住人でした。しかも、向かいの303号室は特にひどく、皆さんあまり長く住むことはなかったのですが、本当に怖かったです。最初は、女性でした。私が住み始めた時にはもう住んでいたのですが、なぜか一日中洗濯機を回していました。壁が薄く、音でわかるんです。部屋にいる間はずーっと洗濯機が回っているんです。何をそんなに洗濯していたのでしょう？今でも謎です。そして、ある日を境に私を監視し始めたのです。きっかけは不明です。出かける時には窓を5センチくらい開けてずっと見られていました。帰るとさっきまでついていた電気が消え、部屋に入りドアを閉めるとその女性もドアを一度開けて閉める。しかも、その閉め方は尋常じゃないくらいの音を立てて、建物が揺れるくらいの勢いです。ある日、旦那が帰ってくると同じように電気を消し、窓を開け旦那の行動をずっと見ていたようです。一度文句を言おうと階段を上ると、踊り場まで登ったあたりで303号室から囁くように。丸してやる。旦那はダッシュで部屋に転がり込んできました。それ以来、気味が悪かったのですが、一切無視を決めました。その後、彼女は半年ほどで親が迎えに来て去っていきました。次は20代後半ぐらいの男性です。最初はとても感じが良く、今度は大丈夫だね、と安心していたのですが、3ヶ月ほど経ったあたりから異変が出てきました。
部屋から一歩も出なくなったのです。食事は月に一度くらい買い出しに出ていたようです。半年経ったあたりには、その買い出しすらしなくなり、母親が週に一度くらい訪れて身の回りのことをしていたようです。そして、さらに行動は異常になってきました。階段を上り下りするとその歩調に合わせ玄関のドアを、とノックするのです。そして303号室のドアの前を通るときには、キャハハハハハハ、という笑い声。怖かったです。住み始めて1年くらいで、向かいの一軒家の灯油を盗んだとして警察に捕まり去っていきました。その後はしばらくの間住む人もなく、そのまま私は離婚をしてそのアパートから去りました。元旦那は今でもそのアパートに住んでいるようです。無事だといいのですが。第4話、ベンチに座っていた女性。以前、都内の某外資系企業に勤めていた男性の友人が体験した出来事です。その日は、決算間近ということでほぼ全ての部署が残業している状態で、特に彼、A の所属する課は残業が伸びに伸び、オフィスを出るのが午後11時を過ぎていました。その日で大方仕事も一区切りつき、帰宅する方向が比較的一緒な課長のおごりで、A と課長は二人で飲んで時間も時間だということで駅で別れると、A は終電間際の列車に乗って最寄りの駅から自宅までを、ほろ酔い気分で歩いて帰っている時にその出来事は起きました。お酒でほてった体に夜風が心地よい静かな夜だったそうです。自宅までは駅から10分弱ほどの道のりでしたが、お酒を飲みすぎたせいか A はトイレに行きたくなり、若干遠回りになるものの、普段は通らない道を通り公園のトイレに足を向けました。A が公園に足を踏み入れようとすると、何やら女性のくぐもったすすり泣くような声が聞こえてきます。その公園はトイレから少し離れたところにベンチが並んでいる公園で、A はそのベンチに腰をかけて両手で顔を覆い、何やら泣いているような女性がいるのに気づきました。A は気になりながらも用を足すのが先と、トイレに駆け込み用を済ませたのでした。ふと一息つきながら手を洗いハンカチで手を拭いていると、どうやらまだそのすすり泣くような女性の声が聞こえてきます。トイレから出てベンチの方を見ると案の定女性のような人間は、下を向き顔を手で覆いながらすすり泣いています。肘から手先までおやけにピンと張りながら泣いている姿に違和感を覚えながらも、普段はそんな人間がいても気にしない A でしたが、周りには誰もいなく、時間が時間だけに声をかけてみることにしたのでした。遠目から、どうかされましたか?と声をかけてみるものの返事がありません。今度は正面から近づき、大丈夫、ですか?と再度声をかけたまさにその瞬間、女性は腕で見えないように隠し持っていた鋭利な霧を構えると、A に向かって直線的な動きで突き刺そうと立ち上がり、チェストを、と叫びながら襲いかかってきました。空手の心得があった A は無意識のうちに体さばきの体勢に入り、間一髪で女の一撃をかわすのに成功したのでした。その後は後ろを振り返らず一心不乱に逃げ帰ったそうです。翌朝、通り魔事件の新聞記事を目にした A は、声をかけ近づいた A を誘うと顔を上げた女性の顔が、満面の笑みで歪んでいたのを思い出したそうです。第5話、赤いスカートの女の子。小学4年の頃の話。その頃、ありがちだけどクラスでこっくりさんとかエンジェルさんとか、そういうオカルトっぽいものが流行っていた。ちょうど学校であった怖い話系の本がたくさん出版されてた頃だったと思う。いつもは学校が終わるとほんの少し校庭で遊んで帰るんだけど、その日はたまたま教室に残っていた。教室には俺と親友、A、B、女の子は C さんと D さんがいた。俺が通ってた小学校は出ることで有名で、2階廊下、音楽室、保健室、1階トイレ、外のトイレ、講堂、倉庫と話が豊富だった。俺たちが今日あったテストをネタに話していると、D さんが、と大きな声を上げた。俺たちが注目すると、D さんが、C が図書室で借りてきた本に、霊を呼び出す方法ってのがあるんだけど、やってみようって言うんだよ。と笑いながら言った。こっくりさんとかはやったことがあったけど、それは初耳だし、面白そうだったから俺たちもやる、と答えた。ただ、面白そうだと思った。その方法というのは、決まった時間、ちょうどもうすぐだった、に鏡に水をかけ、その場にいるみんなで手をつないで念じる、とかそんなものだった。各教室の後ろ側には A4 サイズくらいの鏡が備え付けられていたし、
ちょうどよかった。鏡を囲んで、A、B、俺、C さん、D さんという風に並んだ。怖いなんて気持ちは全然なかった。俺は C さんと手を繋いでることに有頂天気味だったし。何か起こったら面白い。そんな風に考えてた。多分、みんなそうだった。じゃ、行くぞ。A が花瓶に汲んできた水を鏡にかけた。みんなが軽くうつむいて目を閉じるのが感じられた。俺は目を閉じる前になんとなく鏡を見た。鏡を水の膜が滑っていくとき、鏡に白いもやがかかっていたように見えた。俺たちの姿が、鏡に映ってなかったようにも。目を閉じるまでなんて一瞬のことだし、俺の気のせいだったかもしれない。B が、別になんともないな。と言ったので、全員が目を開けて鏡に注目した。鏡からはもう完全に水が吐けていたし、それよりも床に水が滴り落ちていることの方が大事だった。一応雑巾を配備しておいたものの、予想以上に濡れてしまったので、慌てて乾いている雑巾で拭いて、全員帰った。異変はあった。俺は学校にいるとき、視界の端に赤いものを見るようになった。授業中、ノートに視線を落としていたとき机の横に赤いスカートが見え、驚いて横を見たが何もいなかったり、廊下の一番奥から女の子が顔だけ出していたり、下駄箱から靴を取るときに赤い靴を履いた白い足が見えたり、もう気のせいだとは思えなかった。あの放課後にやったのは霊を呼び出す方法。本当に呼び出したのなら、返してないではないか。俺はゾッとした。ある朝、教室に行くために階段を登っていると、廊下に置いてある古いオルガンの上に、赤いスカートの女の子が立っていた。その横顔は、講堂裏のバイリンをじっと見ていた。幻だったかもしれない。でも、一瞬、そう見えたのだった。その日の午後、バイリンが焼けた。半生くらいで済んだのだが、原因は、教頭が焚き火をしたから。もうすぐ冬だったから空気も乾燥していたし、梅林は枯れた草で一面覆われていたから、そこで火をつければ一気に燃えることなんて子供でもわかることだった。しかも教頭はとても真面目で頭が固い人だったし、そんなミスをするとは思えなかった。顔に軽い火傷を負った教頭は意気消沈していて、すっかり人が変わっていた。そして、教頭はさっさとどこかへ飛ばされてしまった。俺が見た赤いスカートの女の子なんて、何か起こったら面白いなんて考えていたから、無意識のうちに作り上げた虚像だったのかもしれないし、恐怖から起こった気のせいだったのかもしれないし、火事だって偶然だったかもしれない。だけど、火事があって少し経ってから、C さんが、〇〇くん、あのね、と言いづらそうに話しかけてきた。変だと思わないで聞いてね。私ね、あの放課後から尻尾がたくさんある白い狐が見えることがあって。それを聞いて、実は俺も、と赤いスカートの女の子のことを話した。二人で話しているうちに気づいたのは、鏡の前で目を閉じて念じていた時、俺はトイレの花子さんと思い浮かべていて、C さんはふとこっくりさんをイメージしていたという。他の奴らにも話をしたら、全員、何かしら白いもやのようなものを見ていた。あの時、俺たちはやはり何かを呼び出してしまっていて、その何かはイメージを持っていた俺と C さんにはその通りに見えて、特に何も思い浮かべていなかった他の奴らには、白いもやのように見えていたんじゃないか、と推察した。C さんが借りた本には呼び出す方法しか書いてなかった。無責任。俺たちは前にやったように鏡を囲んで、遊び半分でやってごめんなさいと念じた。あれ以来、俺は赤いスカートの女の子を見なくなった。ただ相変わらず学校の階段は絶えず、ある日突然各教室の鏡が取り外されたり、外のトイレの鏡も外されたり、少年野球の学校での合宿がなくなったり色々あった。理由が告げられないので皆好き勝手な噂をしたが、案外当たっていたのかもしれない。鏡が外される前の授業中に、先生が引きつった顔で鏡を見ていたのをたまたま見てしまい、それが忘れられない。C さんが借りた本に書いてあった方法で、本当に呼び出せたとは思っていない。本当に呼び出せていたのだとすれば、それはみんなが、何か起これば、なんて面白半分にやっていたのを何かが起こったからだろう。なんて思ってみたりする。7年前に勤めた会社が倒産し、就職難の中で運転手に転身した T に起きたことです。最初は小さい2トン車での仕事だった T も、運転手に転身して1年も経つと4トン車に乗るようになり、県内だけでなく県外にも足を伸ばすようになった。
今から5年ほど前の雨の夜に、林県から帰るために県境の峠道を走っていた T は尿意を覚えて、山頂の少し手前の広いところにトラックを止めて用を足した。雨は小雨程度だが霧が出ているし、交通量もまばらな峠道にいつになく嫌な雰囲気を感じていたが、用を足してすっきりした T がトラックに戻ろうと振り向くと、助手席側に人が立っているのに気がつき、一瞬身を固くする。こんな真夜中に峠で人が？恐る恐る観察する T に人影が振り向いた。若い、20代前半ぐらいの女性。肩まで暗いの髪も、どこかの会社の制服とおぼしき衣類も全部が雨で濡れている。思わず声をかけようとした T より先に女が言葉を発した。峠を降りた丸々まで乗せてください。小さく、か細く。しかしはっきりと聞き取れる声だった。女の申し出に、一瞬よく耳にする様々な怪談話を思い出す T だったが、その女のなんとも悲しく寂しそうな顔への同情が恐怖を上回った。いいですよ、どうぞ。そう言うと T は助手席のドアを開けてやり、女に乗るように促した。ステップを踏み手すりに手をかけ女が乗り込むとき、ふと T は彼女の足元を見てやっぱりなと感づく。助手席側や運転席側のドアを開けると室内灯がつくようにしてあった。光が当たれば物体は必ず影を残すはずなのに、彼女には影がなかった。だが不思議と恐怖を感じないままに、T は彼女が助手席に座るとそっとドアを閉め、運転席へと乗り込み車を走らせた。走らせながら彼女の横顔をチラチラと横目で伺う。最初と変わらない寂しげな横顔のまま、言葉もなくただうつむき加減に座っている。意を決して T は彼女に勝手に、独り言のように話しかけた。悲しいこととかいろいろあったりしましたか？辛いこと、悲しいこと、何があったのか僕にはわかりませんけどこんなところにいてはダメです。行くべきところがあなたにはあるんじゃないですか？僕にはしてあげられないことかもしれませんが。T の言葉に彼女は反応を見せない。この峠を下り彼女の望むところまでにはまだ20分はかかる。その間も T は構わず一方的な会話を続けた。〇〇にはあなたの何かがあるのかな？そこに行ってその後どうするんですか？またあの峠に戻ってしまうのですか？繰り返してはダメだと思います。次へ進まないと。彼女はただうつむいたまま黙っている。聞いているのかさえわからないまま T は話しかけ続け、ようやく峠を下った。突然彼女は前方を指さすと。あそこで。とだけ言った。何の変哲もない住宅街への交差点だった。T はハザードランプをつけトラックを止めると、彼女の方を見た。ありがとうございました。かすかに聞こえる声だけ残して彼女は消えてしまった。そしてもう一言、どこからともなく聞こえた。行きます。の声に T は安堵のため息を吐き出し、再び車を走らせ無事に会社に帰った。後日、T はあの峠で起きた事件を同僚から聞いた。10年前、ジョージのもつれから当時22歳の女性がこうまるされ、死体が遺棄されていたのだという。当時の彼女が住んでいた町こそ、T が彼女を下ろした住宅街だったそうだ。その後あの峠で彼女を見ることもないまま、T は3年前に子供を設け幸せに暮らしていた。生まれた女の子も大きな病気や怪我もなく明るい元気な子で、T は溺愛し娘も父親を慕っていた。そして今年、峠の彼女のことも記憶から忘れていた T は、再び彼女と再会する。9月の半ば、夜中に目を覚ました T が喉の渇きを覚え、台所で茶を飲み寝室に戻った時だった。妻の横で寝ているマナ娘が、布団から飛び出して寝ていた。なんて寝相だと苦笑しながら娘を布団に戻したその時。娘が眠ったまま T の手を握り。ありがとう、あなたがあの時助けてくれたから私は今生きてます。本当にありがとう。と言った。彼女の声で、娘の口で、生まれ変わりなのか娘の口を借りただけなのかわからなかったが、恐怖は感じず不思議なぬくもりを覚えた出来事でした。私、T も家族も何ら不幸なく平穏に過ごしてます。落ちなしの怖くない上に長文失礼。グー深くてグーいい話。丸されたりしたら普通は恨みが深くてとても成仏しそうにないけどね。成仏するって消滅して無になることだっけ？そしたら輪廻転生できないね。どう理解したらいいのかな？成仏とはあるべきプロセスのレールに戻ることを指し、次の転生の準備ができるっていうことなんです。消滅して無になるのは魂魄を食われたりした場合です。食うのは妖魔や神社の狛犬などですが、この場合霊が悪霊化してしまってる場合が多いです。普通は恨みが深くて成仏できないっていうのは先入観ですよ。霊も元は人なんでケースバイケースなんです。
この話の場合は、素人の説得でもうまくいったと解釈するのがいいかと思います。いつだったか、山あいの道で女性の幽霊を車に乗せて成仏するように説得し、その後娘の中に、いるらしくお礼を言われた話をした T ですが、その後、新たな霊体験で私自身死にかけ、また娘も関わってくることがありました。その話をさせていただきたいと思います。文才ないのはご容赦ください。今年の2月のことでした。臨県にて荷物を積み終わり会社へと戻る道中のことです。時間は23時を回っていました。朝からの雪で路面は鉄の跡以外真っ白な状態で、山間部ということもあり凍結に注意しながら車を走らせていました。私から見て右は山、左は歩道とガードレールがあり、50メートル下は渓谷でした。軽い上り坂を越えようとした時、首筋あたりに嫌な悪感が走り、耳鳴りがしてきます。いつも首から下げているお守りを左手で握り、首の後ろに当てがおうとした時です。突然前方に人影が現れました。私の進路上に立ち尽くしている。慌ててブレーキをかけたためにタイヤがロックしスリップ。ハンドル操作がほとんど効かぬまま人影へと。当たる？すり抜けた？カーブ出口はやや長い直線になっていたので車の制御を取り戻し、気持ちを落ち着かせます。何の衝撃もなくすり抜けた人影は男でした。男は作業服のようなズボンに半袖の T シャツで、冬の真夜中にはおよそ不似合いでした。一旦広い路側帯を見つけ、念のために車を見て回るも変形は愚か傷もない。浮遊霊のいたずらだろうかと勝手に推測し、再び車を走らせます。一抹の不安がよぎり再びお守りを握ると、首から下げているお守りの紐が、音も抵抗もなく、まるで結び目が自然にほどけたかのようにはらりと力なくお守りから垂れ下がり、そして再びおかんが。首筋、首の後ろが引きつるような感覚。耳鳴りと息苦しさまでも重なってくる。全身の毛が逆立ってゆくのを感じました。前方約50メートルには左曲がりのカーブ。ハンドルを切ろうとするが体が動かない。金縛りだと理解する頃にはカーブが目前になっており、山側へと車は誘われるように。実際、誘われていましたね。あの男が再び立っていたのだから。普通ではありえないほど見開いた死んだ魚みたいな目、避けるほどに口を開けている。顔とは反対にスローな動きで誘うて、正直、終わったなと思いました。そして擁壁と擁壁の間の差は、パイプのフェンスをなぎ倒して私と車は突っ込み、ものすごい衝撃と頭に激しい痛みを感じると意識を失いました。後で聞いた話。通りかかった地元の方の通報により私は救助され、病院へ搬送されたそうです。上半身傷だらけで出血がひどかった上、フロントガラスの割れたところから冷たい沢の水をかぶり体温も低下。搬送先の病院での処置が終わっても、丸3日昏睡状態だったと。話を戻します。4日目に意識を取り戻したわけですが、その時のことははっきりと覚えています。意識の中なのか夢の中なのかはわかりませんが、私はあの男に連れて行かれそうになってました。見たこともない崖の上で、私は崖を背に前に進もうとします。が、あの男が後ろから私を崖下に引きずり込もうとしています。前にはおそらく私が引きずられてきたであろう跡が続いていました。話してくれ。私の叫びを無視して、男は私をただひたすら崖下へと引きずろうとしてくる。崖の下が見えてくる。そこが見えない真っ暗な闇？その中から無数の手や顔が見える。絶望的な恐怖がこみ上げてくる。いやだ、娘に、妻に会いたい、まだ、死にたくない。声の限り叫んで必死にもがく私の左手を、不意に誰かが掴みました。パパ、帰ろう。なんで？と思う間に、娘は小さな手に力を込めて私を引っ張る。私は必死で力を込めて前へと進むが、後ろの男も一段と引きずる力を増してきます。このままでは娘まで引きずり込まれる。早く話しなさい、もうパパはいいから。何度か言っても娘は頑として聞かない。小さな体に精一杯の力を込めて私を引っ張る。だがもう後がない。私は覚悟を決めました。右手で左手を掴む娘の手を振り払おうとした時、その手をまた誰かに掴まれました。私は新たな手の主を見上げ、手の主も私を見ている。あの人だった。前に私が峠で助手席に乗せた女性だ。彼女は私に微笑みました。あの時は悲しく寂しげだった顔が今回は、うまく表現できないのですが、満ち足りたかのように、淡く輝くように感じられました。
彼女は私の後ろを見ると。話してください。と柔らかく、しかし力強い口調で言います。よくわかりませんが彼女にひるんだのか、男の力が弱くなっていく。私の中でも不思議と力が満ちてくるような気がし、渾身の力で男を振り払いました。二度と見たくないようなおぞましい憎悪の表情で男だけが落ちていくのが見え、助かった、と思った瞬間に、意識の中の私が意識を失いました。ふっと目を開けると、そこには私を覗き込む妻が、左手に温かみを感じ視線を移すと、娘が私の手を握ったまま私の手にかぶさるように眠っている。私は目だけで周囲を見回し、ここが病室だと理解しました。助かったんだと安堵すると娘が起き、私に微笑みながら、パパお帰り。と。私は泣きそうになりながら左手で娘の頭をやたら撫でつつ、ありがとうとしか言えませんでした。後で娘が言うには、病室で眠ったら夢であの人に、パパを迎えに行こう。と言われたそうです。娘二人が助けに来てくれなかったら、やっぱり私は連れて行かれてたのかな。いい話や。うおうんあーん。うちの近所もやたらめったら事故が起こる道がある。幽霊の目撃も多数、呼ばれるんだね。徳を積んだ人はすごいや。第1話、水の音。友人から聞いた怖い話。テスト前、彼はラジオの深夜放送を聞きながら勉強をしていたそうです。と、突然ラジオに雑音が入り始めました。で、のリスナーさんから。そうこうしているうちに、完全にノイズの音しか聞こえなくなってしまいました。うん、どうしたんだ、おっかしいな。と思ってラジオのアンテナの向きを変えたりつまみを回したりしていましたが、ちっとも元に戻る気配はありません。なんなんだろ。ラジオは諦めて、勉強に戻ろうとしたその時でした。窓の外から水の音が聞こえたのだそうです。そして、助けて、窓の外からか細い声が響いてきました。小さな女の子の声が、ゾワッと背筋が震えたそうです。こんな真夜中に女の子の声、ありえません。当時の彼の家族は父親の実家に、祖父母と同居していたのだそうです。その家はかなり広い池がすぐそばにありました。そして彼の窓からはその池が見渡せるのです。声がそこから聞こえてきたのだとしたら。朝起きてから彼は恐る恐る昨晩のことを祖母に尋ねたのだそうです。すると、案の定こんな答えが返ってきました。ずっと前にね、あそこで女の子が溺れて死んだんだよ。その後は特に何か怖い目に遭うようなこともなかったそうです。ただテスト前の深夜勉強だけは避けられなかったそうですが、そりゃそうだよね。仕事の都合で彼と両親は、中学まででその父親の実家を離れたのだそうですが、何もなくて、よかったね。シンプルで起承転結もオチもはっきりしていますが、実際に自分の身にこんなことが起きたらやっぱり嫌です。第2話、あと一歩。父に聞いた話です。若い頃、父はよく山に登っていたらしい。で、ある山を登った時に体験した不思議な出来事を話してくれました。父は近場の山に一人で登山を行ったのですが、途中で道に迷ってしまった。緩やかな傾斜の森の中、真っ白な霧に囲まれながら父は頂上を目指して黙々と歩いていました。はじめ霧の中で一人ポツンと取り残された父は、道が合っているかどうかかなり不安だったそうですが、途中から人の姿を見かけるようになり、やっと人の通るところに戻れたと安堵した。しかし、しばらく歩いていた父はある異変に気づいた。はじめは2、3人だった人が、しばらく歩くと今度は4、5人に増え、そしてまた歩くと、1人、2人と霧の中から人が現れ、最終的には20人くらいになった。その誰もが変だった。と父は言います。みんなが顔を沈めながら歩いている。さらに、ここは山なのだ。なのにそこにいた人たちの中には、スーツを着ている男性やスカートを履いている女性もいる。どう見ても山を歩くにはふさわしくない。でも、それだけなら変な格好の集団に出くわしたぐらいにしか思わなかった。決定的だったのは彼らが父からつかず離れず、枯葉と枝で覆われた森を歩いているというのに足音が全くしないということだ。まずい、仏の群れに出くわした。このまま彼らと共に行けば、自分も仲間になるやもしれない。
そう思った父は慌てて引き返そうと後ろを振り向いた。すると、その場にいたすべての人が一斉に父に振り向いた。恐ろしさのあまり父はその場で固まってしまいました。そして彼らは恨めしそうに父を睨みつけたかと思うと、一人、二人と消えていき、その場には父一人が残されました。たったそれだけなの？この話を聞いたとき、私は悪霊の集団に囲まれた父の脱出劇という筋書きを期待していたのに、あっさりと悪霊の方が去っていったというオチを聞いて正直不満でした。そんな私の不満げな様子を見て、もちろんこれだけじゃない。と父は言いました。気を取り直した俺は登山を続けようと思って振り返ったら、ある恐ろしいことに気づいた。どういうこと？こたつから身を乗り出した私に、父はその大きな手を私の頭に乗せてくしゃくしゃと撫でてこう言った。あと一歩前に踏み出していたら、お前は生まれてこなかったということにだ。第3話、303号室。昔、私が住んでいたアパートの話です。そこのアパートは全部で4世帯が住める建物でした。築30年くらいなのかな？リフォームはしてあったけど、壁は砂壁だし春にはアリが行列作るし、どうにも古さを隠しきれないそんなアパートでした。私が住んでいたのは2階の401号室です。下の部屋が101号室。その向かいが202号室。私の部屋の向かいが301号室でした。もともと彼氏が住んでいて、そこに同棲、結婚という形で住み始めたのですが、住んでみるとどうも、な現象が多かったです。最初の出来事は、酔っ払って帰ってきた旦那が誰もいない窓辺を指さして、そこにいる男は誰だ？早く追い出せ。と叫び、そのままベッドに向かって気絶するように眠ったのです。取り残された私は、怖くて旦那を揺さぶり起こそうとするのですが、何の反応もなくすやすやと眠っています。その夜は、テレビをつけたまま別の部屋でソファーで寝ました。次の日に旦那に昨晩のことを聞いても覚えていないとのことです。まあ、酔っ払っていたのだろうなと深く考えませんでした。数日経って、友人が遊びに来た時のことです。アパートに入る最初のドアを開けた瞬間、私を含め全員に、3人いました。一斉に鳥肌が立ったのです。みんなで顔を見合わせてとりあえず落ち着こうと外に出ました。10メートルくらい建物から離れてふと振り返ると、赤いワンピース、ちびまる子ちゃんみたいな、起きた4歳ぐらいの女の子がアパートから出ていくのが見えました。そのアパートに子供は住んでいません。少し霊感があるという友人にそのことを告げると、さっきの鳥肌の正体だね。と。出て行ったからと安心して部屋に入ったのですが、その友人が言うには、どうも霊の通り道みたいだよ。あんまりひどいようなら引っ越した方がいいかも。と。確かに金縛りによく会うようになっていたのですが、疲れてるんだな、くらいにしか思っていませんでした。私のその、あんまり気にしない、怖がらないとこが、霊の影響をあまり受けずに済んだ理由だったようです。霊の影響をまともに受けていた、と思われるのが、他の部屋の住人でした。しかも、向かいの303号室は特にひどく、皆さんあまり長く住むことはなかったのですが、本当に怖かったです。最初は、女性でした。私が住み始めた時にはもう住んでいたのですが、なぜか一日中洗濯機を回していました。壁が薄く、音でわかるんです。部屋にいる間はずーっと洗濯機が回っているんです。何をそんなに洗濯していたのでしょう？今でも謎です。そして、ある日を境に私を監視し始めたのです。きっかけは不明です。出かける時には窓を5センチくらい開けてずっと見られていました。帰るとさっきまでついていた電気が消え、部屋に入りドアを閉めるとその女性もドアを一度開けて閉める。しかも、その閉め方は尋常じゃないくらいの音を立てて、建物が揺れるくらいの勢いです。ある日、旦那が帰ってくると同じように電気を消し、窓を開け旦那の行動をずっと見ていたようです。一度文句を言おうと階段を上ると、踊り場まで登ったあたりで303号室から囁くように。丸してやる。旦那はダッシュで部屋に転がり込んできました。それ以来、気味が悪かったのですが、一切無視を決めました。その後、彼女は半年ほどで親が迎えに来て去っていきました。次は20代後半ぐらいの男性です。最初はとても感じが良く、今度は大丈夫だね、と安心していたのですが、3ヶ月ほど経ったあたりから異変が出てきました。部屋から一歩も出なくなったのです。食事は月に一度くらい買い出しに出ていたようです。
半年経ったあたりには、その買い出しすらしなくなり、母親が週に一度くらい訪れて身の回りのことをしていたようです。そして、さらに行動は異常になってきました。階段を上り下りするとその歩調に合わせ玄関のドアを、とノックするのです。そして303号室のドアの前を通るときには、キャハハハハハハ、という笑い声。怖かったです。住み始めて1年くらいで、向かいの一軒家の灯油を盗んだとして警察に捕まり去っていきました。その後はしばらくの間住む人もなく、そのまま私は離婚をしてそのアパートから去りました。元旦那は今でもそのアパートに住んでいるようです。無事だといいのですが。第4話、ベンチに座っていた女性。以前、都内の某外資系企業に勤めていた男性の友人が体験した出来事です。その日は、決算間近ということでほぼ全ての部署が残業している状態で、特に彼、A の所属する課は残業が伸びに伸び、オフィスを出るのが午後11時を過ぎていました。その日で大方仕事も一区切りつき、帰宅する方向が比較的一緒な課長のおごりで、A と課長は二人で飲んで時間も時間だということで駅で別れると、A は終電間際の列車に乗って最寄りの駅から自宅までを、ほろ酔い気分で歩いて帰っている時にその出来事は起きました。お酒でほてった体に夜風が心地よい静かな夜だったそうです。自宅までは駅から10分弱ほどの道のりでしたが、お酒を飲みすぎたせいか A はトイレに行きたくなり、若干遠回りになるものの、普段は通らない道を通り公園のトイレに足を向けました。A が公園に足を踏み入れようとすると、何やら女性のくぐもったすすり泣くような声が聞こえてきます。その公園はトイレから少し離れたところにベンチが並んでいる公園で、A はそのベンチに腰をかけて両手で顔を覆い、何やら泣いているような女性がいるのに気づきました。A は気になりながらも用を足すのが先と、トイレに駆け込み用を済ませたのでした。ふと一息つきながら手を洗いハンカチで手を拭いていると、どうやらまだそのすすり泣くような女性の声が聞こえてきます。トイレから出てベンチの方を見ると案の定女性のような人間は、下を向き顔を手で覆いながらすすり泣いています。肘から手先まで親けにピンと張りながら泣いている姿に違和感を覚えながらも、普段はそんな人間がいても気にしない A でしたが、周りには誰もいなく、時間が時間だけに声をかけてみることにしたのでした。遠目から、どうかされましたか?と声をかけてみるものの返事がありません。今度は正面から近づき、大丈夫、ですか?と再度声をかけたまさにその瞬間、女性は腕で見えないように隠し持っていた鋭利な霧を構えると、A に向かって直線的な動きで突き刺そうと立ち上がり、チェストと叫びながら襲いかかってきました。空手の心得があった A は無意識のうちに体さばきの体勢に入り、間一髪で女の一撃をかわすのに成功したのでした。その後は後ろを振り返らず一心不乱に逃げ帰ったそうです。翌朝、通り魔事件の新聞記事を目にした A は、声をかけ近づいた A を誘うと顔を上げた女性の顔が、満面の笑みで歪んでいたのを思い出したそうです。第5話、赤いスカートの女の子。小学4年の頃の話。その頃、ありがちだけどクラスでこっくりさんとかエンジェルさんとか、そういうオカルトっぽいものが流行っていた。ちょうど学校であった怖い話系の本がたくさん出版されてた頃だったと思う。いつもは学校が終わるとほんの少し校庭で遊んで帰るんだけど、その日はたまたま教室に残っていた。教室には俺と親友、A、B、女の子は C さんと D さんがいた。俺が通ってた小学校は出ることで有名で、2階廊下、音楽室、保健室、1階トイレ、外のトイレ、講堂、倉庫と話が豊富だった。俺たちが今日あったテストをネタに話していると、D さんが、と大きな声を上げた。俺たちが注目すると、D さんが、C が図書室で借りてきた本に、霊を呼び出す方法ってのがあるんだけど、やってみようって言うんだよ。と笑いながら言った。こっくりさんとかはやったことがあったけど、それは初耳だし、面白そうだったから俺たちもやる、と答えた。ただ、面白そうだと思った。その方法というのは、決まった時間、ちょうどもうすぐだった、に鏡に水をかけ、その場にいるみんなで手をつないで念じる、とかそんなものだった。各教室の後ろ側には A4 サイズくらいの鏡が備え付けられていたし、ちょうどよかった。鏡を囲んで、A、B、俺、C さん、D さんという風に並んだ。
怖いなんて気持ちは全然なかった。俺は C さんと手を繋いでることに有頂天気味だったし。何か起こったら面白い。そんな風に考えてた。多分、みんなそうだった。じゃ、行くぞ。A が花瓶に汲んできた水を鏡にかけた。みんなが軽くうつむいて目を閉じるのが感じられた。俺は目を閉じる前になんとなく鏡を見た。鏡を水の膜が滑っていくとき、鏡に白いもやがかかっていたように見えた。俺たちの姿が、鏡に映ってなかったようにも。目を閉じるまでなんて一瞬のことだし、俺の気のせいだったかもしれない。B が、別になんともないな。と言ったので、全員が目を開けて鏡に注目した。鏡からはもう完全に水が吐けていたし、それよりも床に水が滴り落ちていることの方が大事だった。一応雑巾を配備しておいたものの、予想以上に濡れてしまったので、慌てて乾いている雑巾で拭いて、全員帰った。異変はあった。俺は学校にいるとき、視界の端に赤いものを見るようになった。授業中、ノートに視線を落としていたとき机の横に赤いスカートが見え、驚いて横を見たが何もいなかったり、廊下の一番奥から女の子が顔だけ出していたり、下駄箱から靴を取るときに赤い靴を履いた白い足が見えたり、もう気のせいだとは思えなかった。あの放課後にやったのは霊を呼び出す方法。本当に呼び出したのなら、返してないではないか。俺はゾッとした。ある朝、教室に行くために階段を登っていると、廊下に置いてある古いオルガンの上に、赤いスカートの女の子が立っていた。その横顔は、講堂裏のバイリンをじっと見ていた。幻だったかもしれない。でも、一瞬、そう見えたのだった。その日の午後、バイリンが焼けた。半生くらいで済んだのだが、原因は、教頭が焚き火をしたから。もうすぐ冬だったから空気も乾燥していたし、梅林は枯れた草で一面覆われていたから、そこで火をつければ一気に燃えることなんて子供でもわかることだった。しかも教頭はとても真面目で頭が固い人だったし、そんなミスをするとは思えなかった。顔に軽い火傷を負った教頭は意気消沈していて、すっかり人が変わっていた。そして、教頭はさっさとどこかへ飛ばされてしまった。俺が見た赤いスカートの女の子なんて、何か起こったら面白いなんて考えていたから、無意識のうちに作り上げた虚像だったのかもしれないし、恐怖から起こった気のせいだったのかもしれないし、火事だって偶然だったかもしれない。だけど、火事があって少し経ってから、C さんが、〇〇くん、あのね、と言いづらそうに話しかけてきた。変だと思わないで聞いてね。私ね、あの放課後から尻尾がたくさんある白い狐が見えることがあって。それを聞いて、実は俺も、と赤いスカートの女の子のことを話した。二人で話しているうちに気づいたのは、鏡の前で目を閉じて念じていた時、俺はトイレの花子さんと思い浮かべていて、C さんはふとこっくりさんをイメージしていたという。他の奴らにも話をしたら、全員、何かしら白いもやのようなものを見ていた。あの時、俺たちはやはり何かを呼び出してしまっていて、その何かはイメージを持っていた俺と C さんにはその通りに見えて、特に何も思い浮かべていなかった他の奴らには、白いもやのように見えていたんじゃないか、と推察した。C さんが借りた本には呼び出す方法しか書いてなかった。無責任。俺たちは前にやったように鏡を囲んで、遊び半分でやってごめんなさいと念じた。あれ以来、俺は赤いスカートの女の子を見なくなった。ただ相変わらず学校の階段は絶えず、ある日突然各教室の鏡が取り外されたり、外のトイレの鏡も外されたり、少年野球の学校での合宿がなくなったり色々あった。理由が告げられないので皆好き勝手な噂をしたが、案外当たっていたのかもしれない。鏡が外される前の授業中に、先生が引きつった顔で鏡を見ていたのをたまたま見てしまい、それが忘れられない。C さんが借りた本に書いてあった方法で、本当に呼び出せたとは思っていない。本当に呼び出せていたのだとすれば、それはみんなが、何か起これば、なんて面白半分にやっていたのを何かが起こったからだろう。なんて思ってみたりする。たどりましたか？作業しましょうね。